の川稲荷で所長をしています渡辺直樹です。富っていうのは登って美しいって書くんですけども、まさに登るとね、富士山が見えて、そして葡萄園があって、で甲府盆地があってとね、そんな最高のロケーションのところで葡萄栽培しています。このワイナリーは1909年に開設したワイナリーです。その後サントリーが1936年に経営を継承して、その頃はですね、その赤玉ポートワイン、これを日本で作っていこうということでスタートをしています。その後ですね、1950年代半ばになると、それまで赤玉からですね、本格的なワインをね作っていこうということで、カベルネソービニョンとか、シャルドネというですね、ヨーロッパ系品種と呼ばれる品種を植え付け入れをしていきます。初めて本格的なねワインを作るということをね成し遂げたワイナリーだというふうに思っています。このワイナリーの理念、それはですね、この土地の特徴を、ね、いかに引き出していくかというところです。どんな品種を植えるか、でそこから何を引き出していくかというのは、じゃあその品種を見つける、それからそこで生まれてきた個性を見つけたら、それをいかに引き出してあげるか、それはまさに人だからこそできるですね、すごく大事なところじゃないかなというふうに思っています。ブドウのこう成長する6月7月それから8月9月とですね、雨のあるのがこの日本の特徴です。日本のこの自然というのはね、何か乗り越えられたりできるような、そんな生優しいもんじゃないといつも思ってます。何かこの自然と寄り添ってですね、草を生やしてですね、ブドウだけが大きくならないような、こういった環境を作り出してあげて、ブドウとですね、他の植物が共生し合う関係、人とね、この自然がこう響き合っていく、そういったブドウ栽培、ワイン作りこそがこの日本でですね、私たちの個性を発揮するすごく大事なところじゃないかなというふうに思っています。サントリーはね、やってみなはれ精神なんですね。何かにチャレンジしていくっていう、そういうものを持っている。それがすごくですね、人を引きつける大きな魅力じゃないかなと思っています。実際ですね、できているワインはすごく真剣な、その土地の特徴を追求したですね、そういったワインだなというふうに思っています。サントリーの持っている精神、それからここで生み出されるね、ワインで、これを作っていこうという人たちが、特に若手作り手がですね、集まってくるっていうのが、このサントリーだからこそできているですね、すごく大事な何かパワーというか、何かこうベースのところにあるね、精神というか、そういったものがあるんじゃないかなという気持ちです。